ガソリンは列車の方向停しております。ご注意ください。黄色い点字ブロック、時間までお下がりください。ご協力お願いいたします。点字ブロックの内側でお願いします。一番下がってください。はい、点字ブロック内側でお願いします。下がってください。下がってください。触ってくださいね。はい、おかわり今触ってください。から出ないようにお願いしていいですか。すみません、皆さんでルール守ってやってもらったら。それでは、このまま上までお願いします。
ご注意ください。それでは、黄色い点字ブロックまでお下がりください。